ピアノ配信、いや俺もうピアノ全然弾けんから、ね、今弾けんくなっちゃった、また1週間ぐらいサボってたら。ちなみにコナンのさ、ティリティリリティリティリリってあるじゃん、あれめちゃくちゃ練習したんだよね、両手でめちゃくちゃ頑張ってうるーって弾いてたんだけど、サボったら弾けなくなっちゃった。であと明日の夜空とか僕好きなんで、両手で弾くとあれすごい綺麗な音になるんですよね、けどサボったらできなくなっちゃった。またピアノやっぱね毎日やらないとダメだ、あれ何事もね毎日やらないとまあうまくいかないと思うんだけど、本当にピアノ忘れちゃう。いやピアノできる人本当すごいと思うわ、天才だよあれは。なんか指が勝手に動くんでね、もう覚えてるんだよ、プリエイムみたいな感じだね、もうプリエイム。ジュニアさんとでもさ、俺絶対ジェネレーションギャップあるから、多分ジュニアさん弾いてる曲俺知らないんだよね、俺が弾いてる曲も多分ジュニアさん知らないんだよね、絶対一緒に弾けん。ジュニアさんと俺13歳差、いやジジイとは言ったなんて、まあ、お兄さんジュニアさんお兄さんだから、お父さん、お父さん、ジュニアさんお父さんじゃない、お兄さんじゃないんだよな、ジュニアさんお父さん、パパだよパパ、お腹の出方もお父さんなんだよな完全に。最近痩せたわみたいな言ってたな、ジュニアさんの痩せたは俺の中でのデブだけど、はい、デブちょっと言っちゃった、やめな、ジュニアさんの口癖もおもろいから、なるほどニャンキャッツ、やめな、お腹触るのやめな、マジおもろい。あ、早くトリコ行ってジュニアさんのお腹触りたいですね、やめな。でもみんな触るようになっちゃった、なんかすごいいいんだよ感触がスマログ、あ、なんかね流れてきたよ、ディスカーさん、なんかねめっちゃあれだよね、なんで俺1位なんだって感じだけど、そう俺そう水月大会ちょっと見たんだよね、もう決勝の最後はもう目が開いちゃって、あーもうこれ見ないとと思って、水月決める瞬間を見て俺はもう鳥肌が止まんなかったね、あれもうあん時バロやりたくてしょうがなかったわ。はい、なんでこのバンドルです。あの4キルやばいよね、世界大会の決勝の最後のラウンドであれを決めれるのはマジでやばい。シャオもやばかったね、シャオもやばかったんだよ、